インス投稿を YouTube しながら、その新ルールで3日に1回新曲を出す、曲を出すっていうルールを、縛りプレイ、縛りプレイをね、最近どんどんきつくしてんだけど、そのルールをしてからね結構きつい生活頭の中支配されます、ね、あ、めっちゃ支配されてる仕事中結構、うん、いや昨日とかの昨日あげた曲もマジで5時からやっと作り始めてもうストックがなくなってて、それもう8時にあげた、8時に動画まで作ったりとか、いやその頭に支配されるのが結構多くて結構 無というか余裕がある状態の方がいいってこと、僕はそうですね、僕なんか気にしいなんで、例えば、まあ、APEX があると、うん、スケボー、うん、あと、リリックを書く、別にストレスじゃないんです、やりたいことが立つんですから、リリックを書く、借りてる本を期限までに読まなきゃいけない、あ、はいはい、あと、買った英語の問題集、はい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 、ソイクの問題集をやらなきゃいけない、はいはい、仕事を使ってるんですけど、なんか手広げすぎかなって、あ、まあ分かる、でもそれの自分も楽しかった、俺結構そのめっちゃ支配されまくってる、結構それぐらいこうやってる方がなんか生きてる感じがめっちゃ、まあ、そうなんですね、生きてる感もすげえ感じれてる、でも絶対どっかで布団で YouTube 一生見る時間って必要な、ああそう、でもねそれまだあるんだよねやっちゃいますか、全然やってるよ、うん、やっちゃいますよね、めっちゃ俺こんだけストイックにやってても俺まだなんか布団で YouTube 見て、俺まだできんだなと思う、怖みたいなっていうのをって俺思ってますよ、その毎日投稿を始めた段階で、うん、罪悪感がすごいあるんですよね、止められないんですよ、罪悪感あるんですけど、布団の中で YouTube 一生見ちゃうの、あ、分かる、止められないんですよ、朝ずっと起きたけど休みの日11時ぐらいまでちょっといじっちゃう、あるよ、何回もったいないって思いながら起きて、でもそれ全然俺未だにあり、めっちゃやってる、めっちゃやってる、それなくなるぐらい、それなくなったら心を失ってないマジで、まさか星空が近い街を出て君を見つけられない夜、いつでもそこにいるんだ、いつでもそこにいるんだ、心の荷物をどっかほどけてくれ、何もないよね、何かしらあったから未だに愛してんだ。